めちゃん、暇ですね。私も暇ですか、クラちゃん。マリンも暇。ねえ、暇そうですね、ゴロゴロって。めちゃん、じゃあさ、じゃあさ、新しいカートさ、いただいたからさ、開けて、組み立てて、みんなでお出かけしてみる？お？お出かけ？ね、カートでお出かけしてみようか。お出かけする人にするの。はい、じゃあ開けてみようかね。でも持ったね。あ、軽い。軽いんだ。うん、全然一人でも持ち上げられるぐらい。すごい、こんな感じで梱包されてくるんだね。ほら、しっかりめに。じゃあこれをまず開けていこうか。そうだね。うん、ポッと入れていくだけだよね。めちゃめちゃ簡単 だ、ね、ワンタッチか。ワンタッチだった。これ前と後ろ間違えないよね。大丈夫だって。違うんだもん、ほら、前とこれ。そうかそうかそうか、うん、で、こっちもスポッとカチッって言ったら終わりだ。うーん、めちゃめちゃ簡単。メルちゃんもう乗っちゃってる。これ乗っちゃうのねえ、これなんだろう、なんか変なの入ってた。これドリンクホルダーついてるみたいよ。おー、いいね。これがどっち向きなんだろうか、うん、回るようになるからいいのか。なるほどね。なるほど。そしたらもうこれで多分、あ、出来上がりだ。あ、こんな感じか。うん。うん。あ、こうやって回るんだよ。これ何キロまで乗れるの？20だって。20キロ。20キロ。だから中型犬1匹とかほら。うち何キロ全部？小型犬3匹だと。11キロぐらい。あ、そんなもんか。じゃあ中型犬まで全然いけるの？うん、全然いけると思う。これ20キロ未満のワンちゃんだったら全然いけるね。これ組み立てるの？組み立てるっていうかね、多分もうね。ポコッと外して、中どうなってんの？なんかこうなってて、で、これをキュッと上げて、カチャッと多分、そうするもんね。これ多分飛び出し防止の、これ2本ついてる。それ2本か。うん。だからこれを、あ、そう、これを、でここにはめるんだ。ここにこのフック、ここに。そしたら、あ、簡単だ。カチャッ。ちょっと、おー、はいはい。で、これをふわふわ。うん、はいはい。これだ。あ、できた。できた。完成じゃない？そこを押して上に上げるんだ。あー、はいはいはい。で、あ、そういうことか。して、ここのファスナーを閉めてるとか。おお。と、うん。で、閉めれば、あ、そうするとほら、前はこうで、ここのやカチャできた。おお、いいじゃん。あ、前ファスナーで。これいいね。うんうん。簡単なワンタッチでいけるのいいね。ワンタッチでいける。女の人、私一人でも全然多分焼けたから。うんうん、うん。組み立ても簡単だね。本当だね。そう、まずほら全然かかんない。全然かかんないし、まず乗せてみましょう、うん、もう、あ、これどうなってんだろう、乗せるの。しかもさ、見て、これだけでも使えるんじゃん、ほら。そうだね、うん、だからそっか、病院行くときとか、例えばさ、これだけでもいいんだ。これだけでこう行ってもいいし、ちょっとほらね、ただ持つの大変って人はこれ、うん、重さどう？全然片手で。ああ、軽いね。うん、誰か入れてみる。うん、誰か、まあ乗せてみるか。まあいいか、乗せてみるか。で、これの装着やってみるか、うん、この、見て、後ろ、このボコボコなってる、このボコボコって、ほら、ここと、あるじゃん、上と、あー、はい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 、はい、に、このバーを、多分かけるの？ポッとやるだけだ。かけるかな、いく。あー、そうだね。そうすると、ゴー。あ、これだけだ。おー、はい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 。めちゃめちゃ簡単じゃん。多分取り外しも、あと、さっきのレバーカチッとやれば、ちょっとやってみて、取り外し。取り外しは、多分、うん、本当。え、どうやって今外すの？ここここここ。あー、はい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 。ここを引くだけなんだ。へー、乗っけて、カチャンと。超簡単じゃん。はい、でね、うちのね、近くの公園に来てみました。はいはい。で、
ね、この状態からね、いろんな形に変えられるっていうことだったので、それをね、うん、やってみたいと思います。おい、まずさ、さっきさ家でやったようにさ、うん、これ外せたじゃん、はい、ね、私の勉強した見解によると、ね、これで1じゃん、うん、1個目、このポットとしても使えるでしょ、こうやってさ持つじゃん、これでもいいんだけど、例えばだけどさ、お外出て買い物でさ、うん、1人でワチャ連れてカート持ってきましたってなった時にさ、階段例えば、はい、登るの大変じゃん、はい、エレベーターの例えば乗れないってなった時にもうすごいよ、これよ、このさレバーあるじゃん、うん、このレバーこれをピッとやって、ここの白いのあるじゃん、こうクッと押すじゃん、うん、そうするとねこう縮むの、うーん、こう縮んでここね、あ、ロックね、ここね、うん、これだけならまあわかるよ、うん、すごいのがね、ズズズズズンって、へー、何これ、え、何で、あのこうやってこうやって運べるっていうね、おー、そういうことね、これはさ、あれなの、コット、はい、入れながらはできない、できる、え、できんだ、できんだ、やば、すごいよね、でだからさ、さっきのさ、これもさ、例えばだけどさ、いやでもあれだよね、階段とかあるところでなんか危ないときはこっちで、そう、ワンちゃんはこっちに入れて、でそのままこれで歩いてみて、で私でもこうやって例えば1匹入れてさ、こうやって全然持ち歩けるじゃない、うん、ね、そういうこともできるってことね、うん、こういうこともいける、はい、はい、さっき別々にしてこう運ぶのはいけたじゃん、うん、もっとコンパクトにしたいときが私はあるんだよ、例えば軽自動車、うちのね狭い車に積みたいとき、はい、ね、ちょっと細工が必要なんだけれども、うん、このほら組み立てた時にこれ棒張ったでしょ、はい、これを一回外すの、はい、ね、畳むのね、でパタパタパタっと畳みました。そしたらさっきの折りたたみにした時と同じ方式でね、はい、うん、いくよ、うん、パチッとやって、クッとやって、くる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 ってやって、このままもいけるっていうね、あー、すげえコンパクトなんだよ、へー、でここパチッとやると、ほら、あー、ってことは車にも簡単にしまえるってやつね、もうコットだけだったら、そのドライブシートって言ったらいいの、あ、車の中に例えば助手席に乗っけてとかさ、うんうんうん、でシートベルトで固定もできるから、いろんな使い方できるよね、もうこのまま乗っけたい人はこのままでいいし、うん、外して車に一緒に乗っけてまた簡単にカポッとつけてもいいしみたいな、うん、すごいでしょこれ、結構いろんな便利な感じだね、便利機能がたくさんある、よし、メルちゃん乗る、はい乗ります、はい、はい、メルちゃん、やっぱ長女だからね、長女の特権、そう、走らせてみた感じだよね、しっかりめのこれだから、あ、結構ガッチリしてるね、結構大きめだから、よし、出発、どう、軽い軽い、ほら、うん、あ、滑らかだね、滑らか、いいね、しかもさ、ほらブレーキかけたい時もさ、ここにブレーキある、うん、こっちでかった、結構ガチガチしてる、うん、おー、すごい ね、ちょっと芝生行ってみる、芝生行ってみる、めっちゃ良さそうだね、パタッって言ってもここに窓があるんだな、これいいよね、うん、これはいい、ね、うん、で目隠し完全にでもできるし、ちょっとこうやって開けてあげてもいいし、うん、ほら、雨に絶対当たんないもん、ね、うん、で風通しもちゃんとあるしさ、ここの窓がね、メルちゃんあー、いいね、はい、全然、ほら、どう、うん、軽い軽い、コロコロコロ、おお、どうですかメルちゃん、いいね、よし、じゃあ次ね、誰連れていこう、そう、一匹はまあもちろん一匹は乗れるね、うん、さあ、じゃあ次2匹目ね、ちなみにこれメルちゃん4キロでクラさん3キロ、うーん、で、どんぐらいのね、そうだね、スペース感ね、で、もう一個これあるし、じゃあ後ろになって、あ、全然どれ、あ、全然、ほら、まあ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 、まあ、もう、あれ、マリンも行けるかな、ちょっと一回マリンも乗せてみる、マリン乗せてみる、でさ、この紐はさ、2個しかないじゃん、まあ、自分で買ってね、100均かなんかで付け足してもできるし、ね、自分でなんかほら、専用のこういうの、なんか紐を見つけて買って、そこに繋いでもいいかなって思う、そうだよね、ちょっと改造して、ね、だって、今使ってるカートもそうです、そうそうそう、今使ってるやつも自分でもう一個チェーンみたいなの買って付け足したもん、だからそれとまあ一緒って思えば別に、よし、ほら、行けた、意外に、あれ、意外に結構隙間あるね、うん、ほら、だからさ、例えばちょっと駐車場狭いとことかだったらこっちの方が意外に、そうだね、使えなくていいかな
かポメラニアンが詰まってるね。詰まってるね。そう、うち大きいからね、ポメラニアンの中ではちょっとね。だからちっちゃい子なんか余裕なんじゃない？4キロ、4キロだから。ね、うん、あの2キロとかのだったら全然もっと入そうだね、隙間できるとか、まあ、他のワンちゃんもね、ちっちゃかったら3匹は全然いける、ね、いける。ちょっと閉めてみて、あの雨、はい、雨降りましたよ。さあ、雨、雨、雨降ってきました。さあ、ここ大事よ。パチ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 。あ、あでもいいね、いいね。うん、後ろはどの感じ。しかもさ、ここにもさ、収納あった、見て。お、すごっ。で、ここもさ、結構大きめのさあるからさ、超いいじゃん、携帯とかここに入れられる。あ、そうだね、うん、どうですか、じゃあ芝生突入するの。すごいね、なんか深いね。でもこの下から上も深いからさ、うん、意外に飛び乗らない、うん、飛び降りないっていうか、そう、ここの首元ぐらいまでみんな座ってくれればあるから、ね、結構深いよね、うん、そう、深さある方安心じゃん。うん、確かにそれは全然余裕で詰め合わせだったけど。はい、では今回ですね、ペテナさんのナイトっていうカートをね、初めて乗ってみたんですけれども、まず私良かったなって思ったことは、みんな乗れたっていうことだよね。意外にさ、うち、ポメちゃんでもちょっと大きめの子たちだけど、みんな乗れた。なおかつさ、しかもいろんなシーンで使えそうだなと思ったのがすごい良かったなと思ってさ、ね、これからいろいろ活用できそうなカートです。はい、じゃあこのカートなんですけれども、ね、もし気になるなっていう方は概要欄にリンクの方貼っておきますので、ぜひご覧ください。で、あとクーポンコードありますので、購入したいなっていう方はね、そのクーポンコードから購入してもらえると少し安く買えるかなと思いますので、ぜひ気になる方はね、下からご覧いただければと思います。ねえ、すごいね、便利だよね。だから、一個さ、本当にさ、しっかりしたカートうちあるじゃん、割と。なおかつちょっと便利でさ、小回り利くとか、コンパクトなカートあってもさ、絶対使い勝手いいなと思ったからさ、そう、結構活躍しそうです、これ。くつろいでる。ね、どうですか？ね、いいね。ね。ね。なので、おすすめなので、ぜひ、ご覧になってみてください。はい、それではね、はい、次の動画で、お会いしましょう。バイバーイ。じゃあ、このカートでお散歩しよう。